ゴルフに青春をかける子どもたち。この番組は厳しい世界に生きるジュニアゴルファーの日常に密着し、未来のトッププレーヤーを目指す選手たちを応援していきます。今回登場するジュニアゴルファーはPGM 世界ジュニアゴルフ選手権で優勝し、13歳から14歳の部で日本代表となった石坂智弘くん14歳。ゴルフを始めてまだ4年という彼、驚くことに独学で練習を行っている。彼が上達する上で意識していることは何か。自分で分かるんです、どこがいけないか、どこが悪いかとか、そういう面でやっぱり一球大切に打って、気持ち込めて、それがやっぱ一番大事です。人の欠点と、上手い人の、いいところと悪いところを見て、自分もこうしよう、ああしようってやっていった方がいいと思う。父の影響で小学5年生からゴルフを始めたが、他のジュニア選手に比べ圧倒的に経験値が足りない。これをハンディキャップに感じることはあるのか。でも、やり始めたのは遅いですけど、それ以上練習しないとやっぱり、ダメっていうか、それ以上上手くなれないと思うので、あんまりそこは関係ないっていうか、関係ないとは思う。それ以上練習する。経験が足りない分、プロ選手を参考にしながら見て学ぶ。そして量より質を重視した練習メニューを実践する。特別なことをするのではなく、常に考えながら練習をすることが重要なのだ。4年のキャリアで日本代表にまで上り詰めた石坂君。各国の代表と渡り合える武器、それはアプローチショット。コントロールの精度を上げるために意識している部分は何か。30ヤードぐらいの時は、大体この腰から腰ぐらいまでの高さ、手首であまりねじらない、フェースをそのままピンに向けたままなるべく返さない。石坂君がアプローチで意識しているのはスイング幅とフェースの角度。グリーンまでの距離に応じてこの2つのポイントを調節し打ち分けている。まず30ヤード前後のアプローチではフェースの角度を保ち、手首をできるだけ返さないでピンに向けたまま打つこと。で、自分の身長より上がっている時は少しフェース開いて、それ以上振らないと飛ばないんで、逆にちょっとねじって、ちょっとコック使って柔らかくでスピンかけて止める。これも同じ振り幅で。次に高くボールを上げバックスピンで止める場合は、ベースを開いて角度を浅くし、手首のコックを使いながらスピンをかけていく。グリーンまでの距離に応じてこのポイントを意識しながらスイングしているのだ。スコアを大きく左右するアプローチショット、的確なボールコントロールが石坂君を強くする。パブリックアマチュアゴルフ選手権、一般のアマチュアの人もいるので、年は関係ない。
メンタルでも負けないように気持ちで勝ちたいです。目指すはトップね。石坂くんに密着する番組は先日行われた全日本パブリックアマチュアゴルフ選手権競技に同行した。東日本 A 地区決勝となるこの日、参加者はおよそ190名。さまざまな年齢の選手が出場するので、試合経験を積むには絶好の舞台。初日を2オーバーで終え13位タイの石坂くん、この日の目標はアンダー。メンタルをキープし自分のゴルフはできるのか。東日本 A 地区決勝はウィンザーパークゴルフ&カントリークラブにて、トータル6985ヤードパー72の難コースを使用。開始早々1番3番でボギーを叩き、いきなり2オーバーの石坂くん、序盤から苦しい展開となる。悪い流れを断ち切るかのように気持ちを立て直し、4番はきっちりパーで終えた。あまり良くないです。絶不調です。調子が悪くても試合は進む。自分との戦いであるゴルフはメンタルに大きく左右されるもの。だからこそここ一番で踏ん張るために気合でカバーするのだ。続く5番をパーで終え、そこから立て続けにパーで回りスコアをキープ。迎えた9番、561ヤードパー5、石坂くんが得意とするロングホール。フェアウェイから的確にアプローチしバーディーチャンス。気合でパターをねじ込み、前半戦を1オーバーで終えた。この勢いを保ち目標であるアンダーを達成できるか、気になる後半戦は CM の後。歴代優勝者に中島常幸、丸山茂樹などそうそうたる面々が名を連ね、プロへの登竜門として知られるこの大会。前半でスコアが伸びなかった石坂くん、後半への意気込みは。4番まで2オーバーで、そこからなんとか。厳しいところですか。はい、まだまだ全然。まだ残り9ホールある。はい。で、攻めのゴルフか守りのゴルフか。攻めですね。とにかく狙ってバーディー取り行って、取れるところは取って、守るところは守っていきたい。11番389ヤードパー4、攻めのゴルフをする。その言葉通りアグレッシブにピンを狙う。得意のアプローチもさえナイスオン。前半の悪い流れを取り戻す起死回生のバーディーチャンス。これをきっちりと決め、スコアをイーブンに戻した。だがこのバーディーが石坂くんを苦しめる。バーディー取った後ちょっと守りに入ってしまったんで、そこもうちょっとやっぱり攻めた方が良かったのかな。それはありました。なるほど、自分の中で。そう。それはなんで守っちゃった。バーディーを落としたくない。バーディーの次にボギーがよくあるパターンなんで。後半開始早々11番でバーディーを出しスコアを戻した石坂くんだが、
好調をキープしたい。その思いがプレーに悪影響を及ぼす。13番465ヤードパー4。普段なら決められているはずのパットを外してしまいボギー。この瞬間にまだまだ試合経験が足りない、そう自覚したと石坂君は語る。だが悲観的に捉えるのではなく、新しい課題として向き合い残りのホールに生かした。この試合で得られた経験は何だろう。もうちょっとドライバーの飛距離を改めてやっぱり感じます。もうちょっとやっぱり飛ばすっていうか飛ばしたい。もっと好調なリズムを生み出すドライバー。納得のいくショットでゲーム全体に勢いが出る。13番のボギー以降はドライバーで流れを作り、スコアを落とすことなくパーで回った。この試合でもう一つ足りないものを知ることができた。もう一つ二つレベルアップして、ショットを、あ、いや、パッティングか、パッティングもっと練習して、で日本ジュニアに向けて頑張りたい。貪欲に試合から学ぶ。この試合トータル73、ワンオーバーで終え順位は12位タイ。石坂君にとって結果はもとより多くを経験できた試合だった。最初やり始めた時はすごい恥ずかしい。でも今はチャレンジすることが好きっていうか、まあそれが目標。じゃあ将来の夢は、世界のトッププレーヤーになることです。未来のトッププレーヤーを応援するジュニアゴルフアカデミー、次々と新しい選手に密着取材を行っています。来週もお楽しみに。